実現してしまいましたけど、どちらが MC のプライドを楽しみなところでございます。それではもう早速、ラジオさん始めても大丈夫ですかね。DJ もさあ、準備できたということで始めていきましょう。大バトルネイチャー VS WRyo バトルスタート。それではやっていただきましょう。